男と生まれた代わりには誰でも一生のうち一度は夢見る地上最強の虫、グラップラーとは地上最強の虫を目指す格闘士のことである。ということで、一応ね、完成してますね。ご清聴ありがとうございました。これね、本当はね、中に、クリスマスシーズンにほら、ツリーにやるやつ、あのスイッチをね、中に埋め込んで、ここら辺からね、その、LED のライトを穴開けてね、ちょっと電飾しようかと思ったんですよ。そしたらね、まだ、在庫がないって言われて、ちょっと何店舗か回ったんですけど、やっぱり時期外れということで、まあクリスマスシーズンじゃないからもう置いてないみたいですね。そういうことで一応、これで一応完成です。で、これ一応コルク貼ったんですけど、下と上に一応貼ってます。でね、これなんで上何もないかっていうと、これをね、こうやって置いて、ターンテーブル置いて、ディスプレイ用のクワガタのね、台にもいいかなと思って、一応こういうデザインにしました。で、バトルの時どうするかっていう話なんですけど、バトルの時はね、これ、見るかな。これ、ジャンボクチキ。これ、ダイソーで200円のやつ。これもね、別に三乱僕の使わないやつとかでもいいと思うんだけど、一応ね、全部ダイソーで、材料を仕入れて、ダイソーの素材だけで作るっつう動画を作りたかったんで、一応ゼロからでも、ダイソーで揃えられると思います。で、なるべく太いのをね、選んできました。で、こういう、ね、三乱木なのかな、朽木ってなってますけど、これをね、上にこう平らな面をね、下にして、乗せると。そうすると動かないんで。で、この上でバトルできちゃうって話なんですけど、まあ、こんな感じですね。こんな感じですね。三乱木っていうか、朽木でもね、当たり外れあると思うんで、ね、こういう、
いっぱいあるんで、こうブッダとか、これはまあ外れだと思うんですけど、まあ何も買わないでね、落ちてる木でやってもいいと思うんで、まあ、これで安定したバトルできると思うんです。で、そうだな、そう、去年ね、虫ワンクライマックスっていうのをやったんですけど、2015、それのね、ちょっと優勝者っていうんですか、黒光裕次郎氏をね、ちょっとね、最初の70ミリなんですけど、すごい小さいんですけど、すごい強いんですよ。これですね、黒光裕次郎氏にちょっと乗ってもらいましょう。最初はね、バトルするかしないか関係ない、なるべくね、玄武の方に本当はこうしたいんですよね。そうなんですよ、本当はこうなんですよね、こう見るのが、清流を横にして見るのが一応、はい、ここに、はい、置いてきた、はい、お、こんな感じですね。こっち両方置いてバトル開始ってことですね。いい絵が撮れそうですね。まあバトルはね、あんまりやんないんですけど、まあパラワンとジャックハンマーと、ミスターアイチェーン、ちょっとね、戦いを見たいんで、まあちょっとね、夏休みの工作とかにいかがでしょうか。予算がね、だいたい1000円ぐらいでできるんで、もうちょっと抑えれると思うんですよね。ということで、今回は、クワガタ用のバトルステージ、地下闘技場を作ってみたでした。ご清聴ありがとうございました。やべえ、これパラワンだとちょっとサイズ感がちょっと小さいかもしれんな。もうちょっと、長めのやつの方がいいかもしれんな。パラワンやべえよ、これ。パラワンやべえ。おお、パラワンやべえ。おお、怒ってる。裏磐梯太郎丸の株クワ動画。